どうもごきげんようです。皆さんご元気でしょうか。本日の動画はドイツティア8プレミアム重戦車 VK7501K です。この子はね、見ての通り後部砲塔で、前回紹介したシコビーのティア8バージョンみたいな感じです。大きく違うのは砲塔の形と図体のデカさですね。まあ一回りぐらいでかいです。長所としては何と言ってもね、ティア8なのに単発火力490が撃てるということがね、大きな長所かなと思います。当然ね、その代償として地方の精度とか性能はね、当然悪いし、豚飯ね得意なんですけど、シコビーよりもキューポラがでかいのと、砲塔正面がねマウスみたいになっててかなり抜かれやすいので、そこがね非常に扱いづらい部分ではあるかなと思います。拡張パーツはこの3点セット。弾種切り替え採用しているのは、榴弾の威力がねティア8にしては高いので、ハルダウンとか完璧な防御姿勢みたいなのされて全く抜けないっていう状況でも、榴弾をね活用して200程度はだいたい取れるので、ぼーっとしてない時間を減らせるかなと思って採用しています。他の拡張パーツの候補としては、新型兵装、視界がゴミなので新型光学装置、改良型換気扇かなと思います。社長のスキルはこんな感じです。ただ動画内ではここまでついてないので、あくまでも理想形はこうしたいなという感じです。弾が全然当たりません、助けてくださいという方は、オフロード走行を速射にすることをおすすめします。というよりかは、オフロード走行じゃなく速射の方がいいかもしれないですね、そもそもね。結果ステータスはこんな感じです。はい、対戦よろしくお願いいたします。マップはウエストフィールド、通常戦、北脇、ティア10トップです。まあこの子はね足遅いし、後部砲塔やし、まあ当然ね隠蔽も良くないので、ゼロライン行ってね、どうせ文字ついてやることないなーってことで、まあとりあえずセオリー通りにね 1,2 ラインでまあ打ち合えたらいいよねーって感じで向かっていますと。ただまああの軽戦車ね、2両とも同じところ行って、はいはいピコられちゃってますね。まあそんな感じですわ。でまあ本当はねどっちかは南見通しいところなんですけど、2両とも行っちゃって、ちょっとねクソみたいな軽戦初動ですけど、まあ敵軽戦もねクソみたいな初動取ってくれてて、ゼッコロパーリーヒアゴーで、まあそれでやってもらえたらいい感じなんで、まあまあまあって感じなんですけど、とりあえずまあ向かって、で軽戦車のね、味方の軽戦車の視界でこれ以上登るのか登らないのかみたいな感じで判断して、あーいっぱい撃ったよね、まあ、これ登れないよなーみたいな感じで、どうしようかなみたいな感じで移動してます。まあまあ味方がねゼロラインガン押しなんで、まあ枚数的にもフリやし登る価値はないので、でこれは何をしているんだ、なんか文字文字してますね、文字文字して、これクソ無意味ですね。でこれはあまあ動き出しましたね、多分ゼロラインの重戦車があの突破するかどうかを見てたんだな。まあ、K のゼロ入ったら、まあ、南は結構優勢に動くんで、それを多分待ってたのか。ただ、まあ、待つ意味も正直なかった気もするが、まあ、それで、まあ、行って、まあ、今から駆逐っぽい動きをしようかな、みたいな感じですね。で、まあ、今向かってんのが、F の7で、まあ、南も撃てて、北も撃てるというね、両ポジなので、ここをね、うまく使って、まあ、無駄な、行動しないように、まあ、まあ狙撃ですね、狙撃して少しの、ダメージ取る動きをしています。まあ7のね今銃線、味方銃線が耐えようとしている位置もいいんですけど、後部砲塔かなりきついので、あそこ、まあ、こっちの方が多分適切かなとは思います。はいはい、ね、単発も高いしやるなんで、まあ駆逐っぽい動きも結構やりやすい。で、ドラウゲンか、何これ、何の違いだ、分からんけど、何かの死骸を盾にしながら、じりじりと内に進んでおります。はいはい。で、まあ、敵はね、当然、上取り切ってて、まあ、
あのまま流れてこずに、まあ7ラインの重戦車が圧っていうか、まあ守ってくれてるんで、降りるに降りれないみたいな感じですかね。で、南、取り切ったので、まあやることないので、当然ね、まあ上を一応まあ撃てたら撃ちたいよなみたいな感じなんですけど、なんか真ん中にモースチン行って、こいつ邪魔なんで、こいつを剥がしに向かってます。で、まあ、しっかりと視界取ってあげたら、まあ、中央から撃ってもらえるんで、まあ、視界取って撃ってもらえて、かつ自分で押すと。はい、ここはしっかりと豚飯して、はい。まあ、これちょっと左側にキュープラあるんで抜かれるんですけど、まあ、一応頑張ってます。ああ、弾かれる。はい、抜かれる。まあね、砲塔正面あんまり強くないので、まあ、抜かれるのは仕方ないができる限り被弾を避ける。で、敵もねなんか豚めしてるんですけど、彼はねキューパラがクソでかいんでそれを打ってやったら OK で、邪魔者は消えたので、このままね、まあ南取り切ってる状態なので、で敵もね上降りてこないので、真ん中から徐々に詰めて視界取りながら南に撃ってもらうという動きをしています。でこれは見えない。ただ結構ね、中央のこの町は上の丘から結構車線通るので、結構ね大体位置を把握してないと結構難しい。まあ簡単に言えば、まあ建物をうまく使いながら進むようにしなければならないという感じか。で、VK がいるので、これを撃っていきたい。これはちょっと消し替わって抜けなさそう。ああ、無理ですね。で、バッフェン100とかうまそうなやつがいるんで、狙っていきたい。彼こっち見てるけど、リロード終わってないよ。ここ顔出さなくて。遠くない。で、なんか彼は抜けない。なぜか通常弾打ってんのかな。やる気は感じられませんね、非常に。で、これ横向いてるから、抜けそう。まあ VK の方、キューパラの装甲は正面だけが硬いので、ちょっと横向いたら普通に抜ける。で、まあこれちょっとずつ詰めていきまーすってことですね。で、まあまだバッフェン100やりきれてないので行き過ぎ注意で、まあ照らせるやつ照らせたらいいよね、みたいな感じかな。で、またバッフェン100出てきました。多分おそらくリロード終わったのか？ちょっと警戒したいので一回下がります。で、彼あんま深くないので結構撃ちづらいとは思う。頭しか見えてないのかな。あとなんかまた弾けた。やはり禁断では撃ってこないので、やる気が感じられます。で、この建物裏を折るのになんか撃っちゃったね。視力が、ゼロです。ないです、もう。ちゃんと見たらわかんないけど。で、ちょっとなんかお尻見えてるんで、そこを、ちゃんと狙って撃てそうですね。これいけるか？精度。ほら、入った。で、邪魔は死んで残り3両。あとはまあガンガン詰めて、フィニッシュという感じですかね。まあ、ウエストフィールドの、なんか、南攻めの重戦車の動きは、まあ基本こんな感じな気はするんですけどね。まあちょっと枚数、ああ、これ無理だなって感じになったら7ラインで耐えて、で、まあ、南取り切ったら中央からじりじりと。登って、張り付いてみたいな感じかなとは思っています。特に後部砲塔は AB ラインの7では無理なので、まあこれが良さそうな気はしますね。しかもこいつ足遅いから、こうね、後で判断して止まれるから楽っちゃ楽。変に機動力ある重戦車とかガーッと初動登っちゃってから、あ、敵めっちゃ来てるやんって言って帰れへんみたいなはありえるので、まあ、そう考えると足遅いやつはこうやって判断しやすいっていうのが長所でもある。これは間に合うか？無理そうだな。
一発いけないかな。無理そうですね。はーい、ビクトリー。ダメージ4376、4キルの1086、アシストエンバーチ。では次、はい、対戦よろしくお願いいたします。マップはドゥクラ峠の強襲戦、攻め側ティア級トップです。まあこの強襲戦でこっちの脇やったら、まあいけるラインとしてはもう1ラインしかなくて、しかも後部フォートやし、なんかハルダウンして打ち合うみたいなのね、すごく不得意なので、まあ1ライン向かっています。まあ自走砲を撃たれるけど、まあそこしか行けんからな。わざわざ0ライン行ったってしゃあないし、まあここしかないよねって感じで、まあ、枚数少なくて、まあ敵としてはね多分1-2-3来る可能性は高いんですけど、まあ、とりあえず圧として入らない限りはパーって抜かれてパーってやられちゃうから、まあ一応入りには行ってるという感じです。まあ後ろにね駆逐もいるんで、まあ大丈夫っしょみたいな感じですね。まあ今のところは来てないけど、どうなんでしょうね。まあ南でも結構映ってますね、敵ね。で、中戦車が生きてきちゃってるんで、まあこういうやつをね、入らないと素通りさせちゃうから、やっぱりここには一回入っておきたいね。で、ドラウゲン、ここから撃たれること全く気づいてなくて、撃たれても気づいてない、わかんないけど、まあとりあえず一発入れて飯食ってさっさと蹴散らしたいなと思ってます。なんかまだ痛いらしいので撃ってあげます。で、なんかこの動きはゼッコロパーリーっぽいんで、まあまあまあ後ろに行ってあげて、来たら撃ってあげればいいだけって話。まあ、すぐねああやってピキっちゃってきちゃうんですけど、まあ冷静にね、こっちが冷静に対応して大人の対応してあげれば、まあ、問題ないので、ああいううまうまーって感じですね。で全然敵ね、まあ南バーって映ったのもあるし、まあここあんまり来てなさそうな、ちょっとずつね様子を見ながらちょっとずつ進んでます。でまあ北は、まあ、ここ取れたら結構もうだいたい安心で、ここは結構車線通ずるし、あの引けば飛弾も回避できるし、自走もね回避できる岩があるので、まあ、ここ取れたら結構いい感じ。ただまあ当て返し当然あるんで、まあ、ここから進むのはかなり慎重はいるけど、こう取ったら、まあ、3ラインとかから視界取ってくれたやつをバンバン撃てるので、まあいいやつをね撃っていくと。当たってない、あ弾かれた、バレた。ケースがねさっきからずっとチラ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 撃ちに来てるから撃ってほしいですね。でああいうのができたら早やりたい。リロード遅すぎ。うん、この2両しか見えてないね。あ、やられちゃったね。カーナボで、めっちゃうちに出るから死んじゃった。速さえ少なかったのにって感じで、ちょっとあどうしようかなみたいな感じになってますね。まあ、ただここも外したくないし、逃げたところでしゃあないんで、まあ南はね結構勝ってる感じでガンガン押してくれてるんで、あれがしっかり取ったやつを、まあ、パンパン打ってたら終わりそうな雰囲気はある。ケースは登ってくるね。おい、うん、これまあでもあれやな、茂み倒して撃つべきやな。で、あー、うん、ダメか。うん、何見えてる？わかんないっすよねーって感じで、まあ、でも敵はもうなんかこっち興味なさそうですね。誰も来ないですね、敵。ケースがやっぱりなんかチラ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 撃ってほしいな、早く死んでほしいなって感じで、やってやることができました。
でもうこっちしか絵取りそうなやつはいないので、押せるタイミングあれば行きたいなって感じ。それまではまあ狙撃、同じように狙撃してみたいな感じかな。でまたあれ登ろうとしてて、僕まあ断種切り替えつけてるんで、背面貫通を狙いたい。はい、貫通したっぽいですね。はい、まあ、さっきの形成でも使うべきやったんやけど、ちょっと忘れてたっぽいですね多分ね。でまだ登るのか登らないのかどっちなんだいって感じで、登らなくて、まあ、これもいけるっしょみたいな感じで、そこのねヘルキャットをさっき叩きたいんですけど、これ打てそうやな、さっき打ちたい。はい、でヘルキャットの方に行く行くね。はい、今のは触るのにいらんな、触る動作やバーって行って、まあどんどんね、まあ叩いていけば OK やね。まあ見つけたやつはまあ F の3による駆逐とか打ってくれるんで、ガンガンいけそうです。これはで実装悪の根源が見えたので、さっき悪の根源を倒します。しっかり竜だね、貫通狙うと。 OK、 スパヘルがなんか切ってるんで打ってあげます。なんか動かんな、あれ。そしたら繊維喪失したか。繊維喪失して、でまだびっくりついてるか、同じ場所いますね。はい、であとはまあ詰めてあげれば OK ですね。まあ257がどっち向いてるとかどうでもよくて、ガンガン詰めてしまえばこっちの方がいいんで、おしゃれおしゃれ。まあそのね最後のバーンってかけるためのヘルスを残してるから。これは茂み越しでバレないね。おいおいおい、で出てきたんで、あーリタイー。はーい、ビクトリー。ダメージ 5285、 5キル、アシスト55のエンバーチ。では次、はい、対戦よろしくお願いいたします。マップはエーレンベルクの通常戦、北脇ティア8トップです。まあこれはクラメンと一緒にプラ組んでやってる一試合となります。でまあね、まあ南行ってもやることないよねって感じなんで、まあまあ味方もガンガン行くし、まあこれ北ガンガン行ったら OK やみたいな感じで向かってます。なぜかなんかチリタンのケツの穴を見てたんですけど、まあ、それはどうでもよくて、まあとりあえずバーっと行きますと。で、ケースにね、バーって行ってくれてるんで、ここはね、強気にバーっと、内回りで入って、さっそく入りたいなと思います。本当だったら、まああのね、あの左に映ってる T 肉みたいな感じで、遠回りで行きたいんですけど、まあ T8 やし、あんま視界届かんしで、まあ甘々な動きで行ってるという感じですね。T10 トップやったら許されない、動きで、しかもトップのものがいかないんですけど、敵のね、経線とか衝動取りに来てないので、まあ、ここは、打てそうなやつは打っていきたいな、みたいな感じですね。で、なんか中央に鬱陶しいやついるな、あれ。あれ、鬱陶しいですね、非常に。出てくるようであれば打ちたいが、ああ、だめそうだ。で、こうやってもじもじしてるのにもったいないので、まあそれに気づいたのか、さっそく進み出しました。まあこれね、見えた敵撃ちたくなるんですけど、まあまずは初動張り付くことの優先で、まあいい返すか。まあ味方がまあさっそく張り付いてくれたから、別にまあこうやってしててもいいや、いっちゃいいんやけどリスクは高い。で、みんなバンバン撃ち合ってて、攻防とね、かなりこういう撃ち合い難しくて、ただここであの強い人は豚飯やっつって豚飯食い切ると味方の車線クソ妨害するんで、僕はもう普通に打ちに出ます。それでかえって味方が打てる回数を減らしちゃうと、もうただの邪魔なんで、そこはね、なんていうの、
車線妨害せずに普通に撃ちます。全くね、あの正面下部とかが柔らかすぎるというわけではないので、甘い球とか弾く可能性は全然なくて、まあ、ちゃんとした昼飯の顔を取って撃ち込んでいると。で敵は、なんかガンガン撃たれに来てくれてるので、それをポンポンと叩いてる、クソゲー状態ですね。あれはどうしよう、これをどこ抜けるか問題。こういう時にな、榴弾使えたらしい。ちょっとこれ忘れてますんで。忘れてますね。何のために弾子切り替えをつけているのか。ああいう時に榴弾撃って、まあ、口径でかいし、口径っていうか、まあ、ね、HE のダメージ高いんで、ああいうところで活かして。ちょっと今のは、棒出しすぎた。まあ、そのおかげか、撃って発砲で取れたので、それを撃ってもらってるっていう、まあ結果オーライであるけど、ちょっとね、よくはないよ。ガンガンで来てくれるんで、まあ、それをひたすら撃ってる感じですね。なんか西は数量でなんとか事足りてるようなので大丈夫そう。もうここが勝てばいいんだけど、敵が多い多い、なかなかうまくいかない。これはとりあえず敵がヘルスあるうちはうちに出てきおるんで、まあ、それまでは詰めない。今リューダーちゃんと言ったけど外しちゃった。あー、もったいない。減り出したり枚数減ると、もう顔出すのをやめていくんで、そこでガッて詰めて叩くというのが、まあこの90ラインの詰め方ではあるんで、まあ、基本的にここでも文字文字に打ってみたいな感じですね。まあ、これはティア8限らずそうだと思います。向こう行ったな。逃げ出してんの、そろそろ逃げ出してる。もう枚数減り出してるから敵もちょっとやべえってなって、トンズラこいてますね。だから、ガンガン詰めていくと、まあ、枚数も買ってるしね。エレンベルクな、ここあんま受け強くないの、敵も。うまくやらないと車体が見えてしまうから、撃つ時に特に奥特にそうだけど、うまいことそういうハルダウンとか、まあ、岸闇越し打たない限りはバレちゃうんで、そういうテクニックしないやつから減っていくみたいな、うん、選別ですね。もうで、まあこれはゴリゴリいっちゃうねって感じですね。まあ、これ見られてるけど、多分おそらくケースなんで無視です。止まったらいったら、あー外した、ちゃんと止まっていて、おしゃれおしゃれ。で、こいつにゼッコロピーヤですね。で、この子は、自らぶつかりに来てくれたので、超嬉しいで、まあ、一発で落としきれなかったんですけど、死んでいただきました。で、まあ、これをケースにやはり無視して、エミールの方に行く。で、撃ってくるようであれば、まあ、撃ってあげるみたいなんで、足はエミール。で、コートはこいつみたいな。で、エミールに一発か二発入れたらいいよねーって感じで止まって、で、まあ、死ぬからあとは計算で残り200かなんか、まあ、それぐらいだったんで、まあ、榴弾で落とせる50だった、全然ちょうかっただったんで、まあ、爆風でも落ちるしということで、はいはい、ビクトリー。ダメージ5552、6キル、アシスト1237のトップガンエンバッチ。ご視聴ありがとうございました。ではまた。改めてご視聴ありがとうございました。よろしければチャンネル登録と高評価をお願いします。それと最近クラン開設したんや、まだまだメンバー募集してるから概要欄の URL をチェックしてな。ほら